レルヤ。主の御の心から賛美いたします。今日は昨年3月21日に剣道式をしましてからちょうど昨日で1年になりました。神様がこの1年間いろんな形で導いてくださったことを本当に主にあって感謝したいと思います。今日のタイトルはここまで、そしてここからといたしました。どのようにして、私たちがこの1年を過ごしてきたか、神様どのように導いてくださったか、そしてまたこれから私たちはどこに向かうのか、そのことをともに御言葉を通して学んでいきたいと思います。その前に一言お祈りしましょう。お願いいたします。ご在天の父なる神様、あなたの御名を心から賛美いたします。神様、この朝もこのようにして私たちをここに導いてくださり、そして剣道新海道剣道1周年の記念の礼拝を待たせていただけることを感謝いたします。本当に私たちの思い願いをはるかに超えて主がことをなしてくださる方であることを信じて感謝いたします。今日も主ご自身がここに現れて、主ご自身がこの時を導いてくださり、心からお願いいたします。あなたの導きを心から待ち望み、尊いイエス様の名前によってお祈りをいたします。アーメン。昨年ちょっと今日このマイクの調子悪いですね。ごめんなさい。入ったり入らなかったり、そっち返していただきますか。この1年の歩みを振り返りながらというよりも、これまでの導きをずっと振り返りながら神様の前に感謝の時を持っていきたいと思っていますが、昨年3月21日この剣道式になります。220名ぐらいの人たちが集まることができました。本当に神様がこの素晴らしい時を備えてくださったことを主にあって感謝したいと思います。私たちの願いは結婚式やなんかの時にせめて100人集まるようにと私は願って祈っていましたが、家内は200人入れるようにと祈っていました。どっちが信仰が大きかったか、家内が大きかったんです。そして200人は本当に入る、200人超えて入る街道が与えられました。そしてこれは私たちがただ単にこの新しい街道が与えられることを願うということではありません。実は神様が私たちがここに来る時に一つのチャレンジを与えてくださったんです。それは聖書の言葉でエレミア書の29章7節このように書いています。一緒に読んでみましょう。3、はい。私があなた方を引いていったその町の繁栄を求め、そのために主に祈れ、そこの繁栄はあなた方の繁栄になるのだから。私があなた方を引いていったその町の繁栄を求め、そのために主に祈れ、そこの繁栄はあなた方の繁栄になるのだから。私たちがここに来たいと言ってきたのではありません。申し訳ないですが、そうではなかった。神様がここに送ってくださった。そしてその町の繁栄を求めて、そのために主に祈れ、これが私たちへのチャレンジでした。なぜならそこの繁栄は、この地域の繁栄はあなた方の繁栄になるのだ。私たちはこの新しい街道ができるにあたって神様に祈りました。この地域において用いられるように、この地域において必要とされるように、この地域の必要に応えることができるようにと思っていたんです。そして
始めてきましたが、それよりはるか前から神様はことを成してくださったので、私たちが最初この石を、私の仕事の転勤の関係で石岡の工業団地で働くことになり、それで会社の社宅をお借りしました。そこの社宅で2年間住んでいたんですが、2年目から私たちはそこで礼拝をすることができるようになりました。神様がそのように導いてくださいました。ところがこの社宅として借りたところが、大家さんのご都合で使うから悪いけれども、次の更新の時は更新できないと言われて出なきゃいけなくなったんです。で、同じような家を借りるためには30万ほど必要でした。で、私は会社が借りてくれたところがダメになったから、また新しいの借りたいから会社でお金を出してほしい。社宅ですから、会社が全部家賃も払ってくれて、そして新しい更新手数料も全部やってくれるんですが、そのことを会社に言いましたら、会社は1回ちゃんと借りたんだから、そちらの都合で移るのは、私の都合じゃないんだけど、そちらの都合で移るのは自分のお金でやってくださいと。ところが皆さん、私たちのお財布にお金がなかった、蓄えがなかった、30万円がない、さあ困りました。で、家内と一生懸命あちこち祈って探しました。そしてこの地を見つけました。ここで家を建てるために引っ越しをしました。その時に集まってくださった方の一部の方々ですが、皆さん後ろ見てください。後ろうっそうとした木がなっています。そうなんです、今私たちの家のあるあたりは林になっていました。もう本当にここはジャングル状態でした。ここを私たちは安かったから買ったんです。で、その時にですね、その前から私たちのために祈ってて、そしてここで私たちが非公式をしますって言ったら、その日に合わせてわざわざ韓国から一人の方が来てくださいました。この方です。チョン・ヨンジャさんと言います。この時70歳、今85歳。私たちのために、この御御霊チャペルのために、この土地のために祈ってください。何の関係もないんです。しかも日本と韓国離れてるんですよ。そこで彼女は祈っててください。この祈りがそもそものスタートでした。そして私たちはここに土地を得て、そして家を建てることになりました。しかしやっぱり家を建てるってお金がないわけですから困ったもんですが、私が仕事の関係で積水化の住宅部門というところと関係がありまして、そこの担当の方が私のところに来られて、今野さん、お家を建てるんだったらば私の会社でバックアップするから、お金借りられることができるようにするから、ぜひ家を建ててほしい、積水で家を建ててほしいということになりまして、私たちはこの地にプレハブがあったんですが、そのプレハブを教会堂とし、あそこにある家を建てることにしました。家を建てれば常用銀行を動かしてお金を借りられるようにする、積水の夢、そしてお願いをしました。言われた通りお金を借りることができました。まあ幸いにしてお金を払っていくことができて、頭金はないのでなぜか払うことができたわけです。払い続けることができて、予定では平成28年来年完済の予定だったのですが、繰り上げ返済ができまして、もうすでにこの土地と建物の銀行借金は、返済終わっています。これが壊す前の街道です。プレハブの上に十字架塔だけはかろうじて載せました。大震災がありました。私はその時東京にいたんですが、あまりの強い揺れのために、そしてテレビで携帯で見ていたテレビのニュースの画面を見ると、どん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 いろんなところでやられている、しかも津波が来るっていうのを見ていて、本当に驚きです。教会は大丈夫だろうか、
この後で乗せた十字架ともが落ちてきて、ここにいる人たちが怪我したりしてないだろうかと思う。ところが神様はこの建物を守ってください。建物壊れなく、中はひっちゃかめっちゃか、もう本とかカセットテープとかみんな本箱にあったものが取り出して大変な状況になりましたけれども、建物は壊れなかったと最初は思った。ところが最初はそうでしたが、徐々に床が歪んでいって、歩くこともままならなくなり、ついにこれは被災建物、取り壊すさざるを得なくなりました。で、私たちは取り壊すったって、またいつものもとお金がないわけです。さあどうしましょう。そしたらペルーから7000円届きました。下田先生がペルーで働いていますが、下田先生がいる極貧地域の人たちがみんなでお金を出し合って送ってくれたのが7000円です。極貧地域の人たちは今日食べるものにも困る人たちがいるところです。そこに40人ぐらいの人たちが集まっていました。500円あれば4人の家族、5人だったかな、4、5人の家族が3食食べられるお金だそうです。その彼らが7000を捧げた。どういうことでしょう。本当に私は泣きました。そしたら続いてマカオから5万円届きました。ブリッジ・フォー・ピースから世界中の人たちが捧げてくださいましたと言って、もちろん私たちのためだけじゃない、いろんなところに病気の方々はその集まった援助金を回してくださったようですが、私たちのところにも10万円届けてくださいました。15万7千円が来たんです。常識で考えたらこの15万7千円で建物を直す、あるいは建て替えるのってできるわけではない。でも神様が私たちやりなさい、やりなさい、このように促してくださっているように思いました。私たちは祈りの中でこのことを受け止めて、そしてこの古い街道を取り壊して新しい街道を建てることにしました。実はその数年前、2009年の時に私は日本教会成長研修所というところで研修を受けていました。そして研修の最後に研修論文を書かなきゃいけないんですけども、恵泉キリスト教会御霊チャペルとこういう論文を提出したんです。でこの論文の中に、実は私たちの教会はこれから今までどうだったか、これからどうするのかという計画書をきちっと出さなきゃいけないんですが、その中に私は2014年新しい街道の建造と書いてあったんです。忘れてました。書かなきゃいけないので何か書かんといかと思って必死に書いたのはそういうことです。しかし神様はすでに2014年に新しい会の剣道と書いてある。私はこれを読んでびっくりしました。こんなの書いたの。で神様はそれをやれと言った。みんなでこのために祈りました。そしてどのようにしていったらいいのか、私たちは本当に考えさせられた。でも千田先生が励ましてくださいました。この私たち恵泉キリスト教会、今東北関東に合わせて、11、12ぐらいチャペルがありますが、大本の米沢にある福田町というところにできた街道、そこも本当にお金のないところでスタートしました。今から60年ぐらい前だろう、60年ぐらい、60年だと千田先生が死んじゃう50年ちょっと前だと思います。そしてその時に、清水先生という先生が同志社を卒業して、そして、進学校を卒業して米沢に来ました。一番大変だという東北で教会が必要だろうということで行かれたんです。ところが清水先生ご夫妻はお金がない。そこに集まってきたのは学生数人だったそうです。学生全部合わせ学生4、5人だったそうです。その学生たちと
清水先生たちが最初の教会です。お金は何もない。土地を買って建物を建ててということをしなきゃいけなかった。集まったお金が18万円なんです。そしてあちょっとこれを間違えましたが、あの左側の小さいバラック、これほとんどイラストレーションにする予定が、あイラストレーションじゃない、ごめんなさい、あのアニメーションにする予定が間違えました。このボロッチー建物が最初の街道、いや、この最これは最初の街道じゃなくて最初の街道を増築した後の街道です。この写真は1967年私が学生の時の写真です。とにかくお金がないので三畳間一間に牧師先生家族が住んで、その隣に8畳の部屋を作って、そこが教会堂。県お金がないので大学生たちがそこに寝泊まりをして、パンの耳を食べながら献金をしていって、この街道の返済をしたそうです。そうやってお金がない状態で始まった教会が、この右側のカラーの写真、聖戦キリスト教会御子記念ホール、詰め込めば600人ぐらいが入る街道までを持つ教会になりました。この時最初の学生たちの中に千田先生が入っていました。その時に清水先生が与えられたお言葉は、5つのパンと2匹の魚のお問い話なんです。持てるものを捧げます、あとは主がしてください。その信仰で聖戦キリスト教会は始まったんです。ですからお店のチャンネルも何にもないバラックのような、あのプレハブから始まる、こんな街道を持つことができるようになりました。でも皆さん、これが終わりではない。ここはあくまでも通過点。そして先ほど言いましたように、この御霊チャペルはこの地域の繁栄のために祈れということでしたので、家内は市役所に行きました。今度は新しい教会堂ができるので、あのこの町のために何か役に立つことができるようになりたい、どんな作りをしたらいいか、どんなことができるか相談に行ったそうです。で、市役所は私たち管轄じゃないから社会福祉協議会に、社会福祉協議会に行ったら、ぜひこの地域にはあの人が集まりやすい場所がない、サロンができる場所です。わかりましたということで、私たちは街道ができて、あの社会福祉協議会とタイアップのサロンを始めました。今すでに3つ始まっていますが、1つは例えばフラワーアレンジ、月に2回お花の先生がやってきます。月1回、ごめんなさい、月1回。お花先生がやってきます。そして地域のお年寄りとか、あの引きこもりにならない皆さんが集まってお茶したり、お花をこうやって生けたりしながら楽しむ場になっています。また先ほど賛美リードしたり、特別賛美でプレゼントを吹いてくださった五子姉妹は、訪問看護をやりながらお年寄りにエコバッグ作りというのを教えて、ですからこのエコバッグを作る教室を始めました。これもまた地域の方々に喜ばれて、材料費だけでいろいろ素敵なのが作れるというので集めてきました。また直美さんが中心になってやってくださってますが、子育てサロンラミーが始まりました、このようにお母さんたちがお子さんを連れてやってきて、そして一緒に学んだり交流したり、お茶を飲んで、このような場として用いることができるように神様はしてくださったんです。私は実はね、最初もこの今この建物全部で100坪あるんですが、50坪でいいと思いました。千田先生が、近藤さんね、教会の礼拝堂はね、4軒じゃ狭いですよ、幅5軒にしましょう。あ、ここみんなが集まる場所狭いですね、もうちょっと幅を取っていいんじゃないですか、池の方広間、あの余裕がありますからちょっと出しましょう。で、玄関ホール、ここはね、お葬式の時に皆さんご挨拶したりなんかする場所になるから、もうちょっと西の方に伸ばせましょう。
どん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 伸ばしていって、で2階も作りましょうとなりまして、ついに100坪になっちゃった。50坪の予定が100坪になっちゃって、私の予算は全部狂ったんですが、でも主が満たしてくださいます。そのことをチャレンジを受け、そして私たちはこのようにすることができたので、このサロンを悠々とできるようになりました。本当に感謝です。そして優秀の方々のご協力でこのウッドデッキができました。ね、この間プロ の外交の方、外交技師、外交って外交に回って歩く方じゃなくて外回りを作る方、ね、お庭とか木を植えたりとか、そのようないろんなこの外側のデザインをやる方が教会に訪ねてくださいました。クリスチャンの方でした。そしてここを見て素晴らしいとおっしゃる。小野さん、こんな素晴らしいの。だからぜひ私に協力させてください。ここに入りたくなるような道を作りましょう。アプローチを作りましょうって言ってくださったので。で、手が空いたら来ますからっておっしゃってください。で、その方はご自分が作ったさまざまな壁とか塀とか外回りのデザインを写真で見せてくださって、このような道を作ると人は来たくなるんです。来たくなる道を作りましょう言ってくださることになりました。どうしてですか？こういう奉仕をしてくださる方がいらっしゃったからです。本当に素晴らしいなと思います。このようにしてこの1年間いろんな変化がありましたが、少しずつ少しずつ神様は私たちにこのようなことをしてくださいました。じゃあこれから私たちはどういう方向に行くんでしょうか。今日の聖書の箇所もう一度読んでみましょう。3、はい。心の貧しい者は幸いです。天の御国はその人のものだからです。悲しむ者は幸いです。その人は慰められるからです。柔和な人は幸いです。その人は父を相続するからです。私は高校生の時に初めてキリスト教会に行ったんですが、その教会に行く少し前に倫理社会の教科書でこれを読みました。で、なんだか訳のわからんことを書いてある本が世の中にはあるもんだと思いました。だって心の貧しい人は幸いです。お金のある人は幸いですってんだったらわかる。でも心の貧しい人が幸いってのはどういうことじゃ。悲しむものは幸いです。え、喜んでる人は幸いだったっていうのが分かるけど、悲しんでる人はなんで幸いなの。柔和なものは幸いです。柔和、優しくてなよなよしてるのがどこが幸いなのか。私の高校は男子校でバンカラ校でしたから、特にバンカラなら足だを履いてカラーンコロンと学校に来るようなところでした。今はみんな長髪で、そして靴を履いて学校に行ってるようですけども、私たちの頃は足田を履いてカランカラン行って、長いカバンをずらんと下げて行くのが、これが男子校の特徴でした。柔和なやつは何よと思いました。でも聖書って私たちの常識から言ったら本当に外れてるようなことを書いてる。どうしてこういうことができますか。常識で言ったら、この世の常識で言ったらこのようなことは当てはまるわけないです。私の会社で、私は社長の秘書的な仕事もちょっとやってましたので、社長が隣にいるわけですが、教会を建てるって言ったら、今度お前の教会って何人信徒がいるの。大体20人ぐらい来てますよ。で、今度の建物いくらかかる。いや、これだけかかる。え、それ20人でやるのか。この世の経営者、私も経営陣の端くれにいますから、この世の人たちの価値観からいったらこんなことできるわけがない。数千万の仕事をたった20人の人でやる。どうやってこの世の考えで言ったら、この世のやり方で言ったらできないんです。できない、まずできないと思います。でも神様にはできる。なぜなら
心の貧しいものは幸いです。天の御国はその人のものだから、本当に謙遜に神様を求める人、心の貧しい人というのは謙虚になって神様を求める人、天の御国はその人のものだ。悲しむもの、悲しむというのは自分が悲しい、誰か自分の家族が亡くなったから悲しい、お金がなくなって悲しい、自分が人からいじめられて悲しいという悲しみじゃない。本当に親しくするべき神様とつながっていないということから来る悲しみ、その辺に悲しむ人は幸いだ。その人が慰められる。なぜ慰められますか？その人は天の御国に行きます。行ったら神様に会えるから。柔和なものは幸いです。軟弱なのが幸いなんです。でも心から謙遜な謙虚な人は幸い。その人は地を相続するからと、そのように書いています。聖書は本当に不思議な書物です。この悲しむもの、柔和なものっていうと、私が思い出すのは水野源蔵さんという方です。水野さんは小学生ぐらいの時に当時流行った赤痢によって高熱を発し脳性麻痺になりました。そしてこの時から生涯自分の力では立つことも歩くこともできない。それだけじゃなく話しすることもできない。彼ができる意思表示はうーという声にならないような音を発することと瞬きすること、そして食事をすることになる。しかし彼は本当に素晴らしい詩をたくさん作りました。お母さんが工夫をして50音の紙を用意してあーたーさーたーなとこう指で刺していくと、水野さんは該当するところでまばたきをパシッとします。と例えばさーならさーのことでまばたきしたら、今度お母さんはさーしーすーせーそーとやってる。で該当するところでまたパチッとします。例えば死だったら死をパチッとしたらお母さんは死と書き留める。そのようにして彼は詩を作りました。いろんな詩を作りましたが、今日はちょっと2つばかり紹介したいと思います。ただ感謝するだけという詩があります。私は家族、人、主のために何もできない。主、人、家族の豊かな愛をただ感謝するだけ。ただ感謝する。彼は何もできない。ただできるのは感謝するだけ。でもこの感謝する、なんと素晴らしいでしょう。こんな体になったのに誰のせいだ。世の世を恨み、両親を恨み、社会を恨んでもおかしくない。でも彼は主、主ってのは神様ですね。神様も人、他人も家族もただ感謝する。もう一つ、これが素晴らしい。ありがとう。物が言えない私はありがとうの代わりに微笑む。朝から何回も苦しい時も悲しい時も心から微笑む。水野さんは本当に私たちから見たらば苦しくてたまらないひどい状況にあった。でも彼は心から微笑む。朝から何回も微笑む。私たちは本当にこのイエス様がおっしゃっている聖書のことを決して忘れてはならないと思います。そして私たちがこの神様のチャレンジを受けて歩んでいかなければなりません。先ほど言いました、私が震災の2年前に書いた論文にはこのようなページがあります。これは御霊市から始まって、私たちは教会のない地域にどんどん教会を作っていきたい。行方市、そして今でいうところの稲敷町の方向に、霞ヶ浦を東側から南に向かっていって西面、そのような地域に
教会がないんです。茨城県あちこち教会がありますが、この霞ヶ浦周辺に意外と教会がないんです。そこに教会ができるように、教会に行ったことのない人たちにイエス様の愛が届くように、私たちは励んでいきたいと願っています。私は今年69歳になります。今68、まもなく69。あと何年私が頑張れるか分かりません。でも神様が与えてくださったチャレンジは私では終わりであります。一緒にここにいてくださる皆さんと共に、この神様のチャレンジを受けて進んでいきたい。主が私たちの人、神様は私たちにこの地に住む、この地域の祝福のために生まれた、このことを単純に信じて受け止めていく私たちでありたいと思います。お祈りします。天の